の観測史上最多となる1時間に83.5ミリの猛烈な雨が降りました。熊本では地震で大きな被害を受けた南阿蘇村や西原村などで最大およそ7万5千人に一時避難勧告が出されました。梅雨前線が停滞し、九州地方は明日も雷を伴って激しく降るところがありそうです。また四国や近畿などでも明日もところにより雨足が強まりそうです。沖縄県でアメリカ軍属の男が乱暴目的で20歳の女性を襲い